カンコレ5周年おめでとうございます。なんだかんだ5年ってあっという間に感じますね。うつ主は着任して4年ちょっとなんだけどね。でも同じゲームをここまで長くやったのは、カンコレが初めてだね。そしてまだまだハマってるっていうのはすごいよ。まあ、前置きはこんなもんにしておいて。今回は5周年アップデートで実装された改造艦2隻と、新艦1隻の性能を見ていこうと思うよ。動画のネタがそれしかないものね。じゃあ早速行くよ。まずは事前情報があった裏風定解から。改造後の性能はこんな感じね。定は朝潮海に定で実装されている通り、対戦特化の性能になってるね。以前実装された、浜風、磯風を使いと比べると、対空の数値を落として、その分を対戦にしたイメージになるかしらね。対戦値はレベルで変動するけど、レベル99だとそんな感じになったわ。他の性能も浜風、磯風と大体似たり寄ったりの数値だから、まあ海2には少し劣る性能かな。装備関連も特に改造前と比べても変化はないね。続いてカゲロウ海2ね。カゲロウ型では初となる海2の実装。ステータスが全体的に大幅に上昇し、さらに特定の装備での追加補正があるわね。まず一つ目が4連装酸素魚雷。一つ装備することで雷装置がプラスにされるわね。今後カゲロウ型に同じ補正が適用されるようになる可能性があるとすると、5連装酸素魚雷の代用ができるかもしれないね。続いて C 型連装砲。こちらは一つ装備で火力がプラス1上昇し、二つ目を装備で火力がプラス2上昇するわ。通常の連撃仕様で C 型連装砲を装備すると火力が合計9上がるわけだね。そして最後に行くわね。最後は B 型連装砲。こちらは装備数による制限がなく、3つ装備で火力が最大13上昇するわ。今後まさかの駆逐に論者済みが流行るの。か。もし論者済みをするなら B 型連装砲1つに、C 型連装砲2つ装備が最大火力になりそうね。あと変わった点としては、海2になったことで中型バルジを装備できるようになったわね。カゲロウ海2についてはこんなところかしら。正直、カゲロウ海2が同時に実装されるとは思ってなくて、レベル足りてるか心配だったけど、足りててよかった。では最後の艦に行くよ。今回の5周年任務を全て達成すると入手できるサミュエル・D・ロバーツ、通称サムちゃん。性能はこんな感じね。対戦値が高く、改造することで海外艦のジャービス同様、自動先制対戦攻撃ができることが特徴かしらね。イメージとしては、リベッジオのステータスを下げて、対戦値を上昇させた感じね。あとは駆逐艦としては初めての低速艦ってとこか。一応、装備スロットか、増設スロットにタービンを装備することで速力を高速にすることが可能よ。まあどちらにせよ、装備枠を潰さないといけないことには変わりないんだけどね。運が高めだから、野戦カットイン要因として使うこともできなくはないけども。火力が低めだから、現状では対戦要因として運用していくのが無難なとこかな。基本的に特殊な装備が運用できるとかもないしね。というわけで、以上、新規実装艦の紹介でした。続いて、ちょうどでもいい小ネタなんだけど、これまでカンコレをやってきて初めて知ったことなんだけど、期間限定グラで結婚ムービー見てみたいと思うことがあるのよ。それを見るためには、今まで限定グラ実装時に結婚して図鑑に登録させないと無理だと今まで思ってたのよ。でもそうじゃなくて、結婚している間であれば、限定グラ実装中に図鑑でムービーを見ることで限定グラの結婚が見れることをつい最近知ったのよ。知ってる人にとっては今更かよって思われるかもしれないけどね。だから、今回はこのエッチな管理人さんとの結婚ムービーを試しに見てみるよ。あ、見たくない人はブラウザバックをなしゃす。
提督、いつもありがとうございます。連合艦隊の旗艦を務めるよりも、敵戦艦と撃ち合うよりも、今こうしている時が私は一番好き。ヤマトはずっと提督のあなたのそばで頑張ります。この仕様を知った今、今後はいろいろ限定グラ来た時いろいろはかどりそうです。ふう。さて今回は以上で終了になります。カンコレ6年目に突入し、これからも新たなカンムスを団結団結していけるよう、運営さんには頑張ってもらいたいね。自分としては5年目になるけど、今後も動画作成や、イベントクリアを目指して。俺は止まんねえからよ。第一海上護衛隊サード、バーツ病さん、行くぜ。あらあら、止まるな、止まっちゃダメだ。